はいどうも皆さんこんにちは、大貞ちゃんです。今日もバウンティラッシュ楽しくやっていきましょうということで、本日使っていくキャラなんですけども、おそばマスクを使っていこうかなと思います。おそばマスクといったらやっぱりステルスですよね。スキルでもスケスケ、ジャスト回避でもスケスケになれるというキャラになっておりまして、男は憧れるキャラになっておりますよね。とりあえず一旦戦闘とかに行っちゃったりしちゃって、その先はご想像にお任せしますけども、はい、ということでね、僕らのはここら辺にしまして、ステルスでね、相手を翻弄して、抜ける旗があったら抜きに行くといったそんな動きをして、今日は遊んでいきたいなと思います。じゃあね、早速リーグの方に行きましょう。それではリーグの方にレッツゴー。はい、1戦目よろしくお願いしますということで、おそばマスクをね使っていくんですけども、いけますかね。まあでも、まあいけるっちゃいけるよ。だってジャスト回避したら透けるんだからね。とりあえずこれ一旦シャンクス、あーナイス、あーもう割れちゃった俺のシールド。いやー、今のジャスト回避で入れない、もうやばいね、ちょっとね。いやー、もうここ抜いちゃおう抜いちゃおう抜いちゃおう、いけるいける、よしよしよし、じゃあここ抜きます、シールド回復します、 OK ですね。はい、どうしよっかな、やるかやるか、ビスタビッアウワンツーで、ここで流星おそばけー、オッケー、はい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 、来いよ、はい、スケスケ、オッケー、はい、あいた。もうすっごくスケたのに、ワンツー、あぶー、あぶないあぶない、ワン、オッケー、さあさあさあ、じゃあもう裏取りに行きたいんだけど、俺のスケスケがない、俺のスケスケがない、あ、ちょっと待って、ここじゃあ流星おそばけーで吹っ飛ばしとこう、オッケー、で、じゃあこっち行く、うわー、フラのスケ、うわ、うたうた、うわ、危ない、あー、クソ、絶対ジャスト回避だと思ったのに、くー、どうしよっかな。じゃあもう一回こっち回っていこうかな。あ、いや、でも、追ってくる。追ってくる。追ってこない。オッケー。任せたでいい。任せて、もうその歌、歌、歌使ってるから、ゾロちゃん余裕ですよ。あ、バレてないの？俺スケスケじゃないのに。マジで？握っちゃうよ、じゃあここ。取れる取れる、よいしょ、いいね、4旗になりますよねこれ完全に。で、あ、真ん中取られるかな、あ、シャンシャンやる、全然いいよ、やろうか、おー、シャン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 、いくで、へいへいへい、お、危ない、ワン、あれ、ワンワン、うーウェイ。あー、やばい、ワンツー、ワンツー、この戦争使わないの、この戦争、ちょっと待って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 、はい、なんでだよ。ワン、痛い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 、どうしようかな、もうブースト組んだよな相手、虹取れるかな、あれ、あ、取れるね、オッケー、じゃあもうここでちょっと時間稼ぎしときましょう、もう体力ミリなんだよこんなんね、とりあえずキックで飛ばしといて、まあもうね、もう僕はもう長生きはできないんですここは。さすがにもうないんでね、あのスキルもやばいよこれは、はい、あー、もう無理だ。オッケーオッケーオッケー、まあ、とりあえずね、あと残り30秒でしょ、あ、もう裏のシャンシャンで、守り抜けばいいだけの話なんで、相手のゲッターはビスタしかいないからね、とりあえずビスタさえやっちゃえばもう大丈夫なんですよ、あ、あれやれんじゃない、あー、もう大丈夫だ、相手ゲッターいなくなった。俺らの勝ちや、これは絶対勝てる、とりあえず一つを構えといて、トゥーボーン、とりあえずシールドを剥がして回避したから強襲でバンパン、オッケー、はい、でそっちもやれるでしょ、オッケー、ナイス、もう大丈夫や、いいや、行かなくて。ここにいよう。フラちゃんやるか、回避して近づいてくる、回避する、ワンツースリー、どこ向いてんの。まあいっか。はい、ありがとうございました。はい、2戦目よろしくお願いしますということで、この試合もね、おそばで翻弄して相手をね、かき乱していこうかなっていうところなんですけども、どうしようかな、とりあえず一旦 C 行って取るけども、あれは誰、レイリーちゃん、 OK、 やるか、ありがとう。じゃあ抜くわ。どれ誰で、ゾロちゃんね、ゾロちゃんね、じゃあとりあえず一旦裏行こっかな、レイリーちゃん来る、はい、 OK、 でとりあえず一旦ね、裏に行きたいんですけども、どうしよっかな、一旦つけとくか、じゃあつけといて、どうする、ちょっと待って、こっち行こう、こっち行こう、じゃあこっち行って、と見せかけての流星おそばキックは当たらない。回避使ったかと思ったんだけどな、危ない、ジャストで入って、ちょっとこっち行くか、どうしよっかね、これね、真ん中これ抜けるんじゃない、ルフィちゃんこれ抜いといて、抜いといて、はいはい、オッケーオッケー、さあさあさあ、どうすっかね、しかし
あっち倒してくれた、でかい。じゃあ俺もここ握りたいけど、なんか撃ってくる。じゃあこっち行く。オッケーオッケーオッケー。待って、レイリーちゃんか。待ってね、こいっおー、ゾロちゃんこっちに来たの。そう、あ、それ当たんの。もうちょっとブースト来るから一旦このゾロ落としとく、落としとこうか。で、透けといて、じゃあ、もうブースト中なんでね、これやれますよ。行くぜゾロ、ヘイワン、オッケー。で、あっちやな、あっちは大丈夫だ。うん、こっちやな。いや、どうしよう。ゾロが握ってるんです。うん、じゃあここ飛ばしとく。何行った。ちょっと待ってね、これはどうしよっかね。待って、やっぱりこれやってる。うそ。待って、ブルースおそばキック飛ばしといて、これ握れるかな、握るか。あっち握ってるね、握っとこう。とりあえず一旦握っといて、危なくて、ちょっと待ってね。透けといて、どうする。どうする、どうしようか。これ、あ、握っていい、じゃあ握るか。握っておいて、シールドがないんですよね。ブースト中でしょ、相手。うわ、これも、うわ、やべ、やってる。流星おそばキック打っときゃよかったな。ミスったな、これ。もう一回、いや、でも時間的に無理か。ジャンクスで行こう、じゃあ。でも4本取ってるからさ、まあ、守りゃいいんすよ、守りゃね。じゃあ、シャンクスで、とりあえず C 旗っすね。C 旗握られてるので、トゥルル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 ルドーン。あれ、やべ、ピョーン。あ、マジ？はい。ワン、ツー、スリー。あれ？ワン、ツー、オッケー。で、もう、ここにいれば勝ちっすね。いや、さっきもここら辺いなかった。あ、キングちゃん来た。キングちゃんが、なんか、しない。なんもしない。オッケー、勝ちっすね。はい、ありがとうございました。はい、3戦目よろしくお願いします。ということでね、お相場で3分耐久したいんですけど、きついのかな。いや、いけると思うんだけどな。まあでもちょっとね、相手がいかついよね、メンツが。どうする、これ。危ない、ちょっと待って。逃げる、一旦逃げる。怖いって、怖すぎて、本当に。いや、ゾロちゃんか。はい。ワン、ツー。やばい、ちょっと誰か来て。ありがとう。ちょっと待って。一旦この柱に、隠れさせて。危ない、怖い。怖い。何が当たったの？怖いって、そんなんさ、怖いって、ゾロちゃんの残機来てた、これ。うわ、危ない、歌。怖すぎて、本当に。ちょっと待って、じゃあ、ここら辺からの流星、おそば、キック飛ばしといて。怖い、ゾロちゃん、怖い、いや、怖い。じゃあちょっと一旦ここの、いいよいいよ、じゃあ鬼ごっこする。いいよ、来いよ、俺こっちまた一周するけどね。一旦さ、これジャスト取って透明なの。オッケー。で、ウタちゃんやりたくない。どうしよう、どうする、どうしようかな。うわ、ちょっと待って、またゾロちゃん、はい、危ない。続々とここら辺から透明になっといて、うーわ、マジでこっち来たの、やばいな、これどうしよう。やべ、歌ってくる、危なくて、あ、いた、あ、やばい、あ、やばい、俺無理、あ、ありがとう。うわ、やっぱちょっと死んじゃった。3分耐久がどうのこうの言ってなかったっけ。まあいいや、とりあえずじゃあもう一回おそばでいきますよ。何回でも出してやるさ、何回でも。まあ、行きましょう。で、とりあえず一旦ね、二陣が取られてるんだよね。あれ誰？シャンクスか。まあ、シャンクスだったらまあ大丈夫か、まだ。さあ、おシャンシャンやろうか。さあ、やろう。シャンシャン。はい、ワン、ツー。待ってね。ワン、ツーからの流星おそばキックで飛ばしとけ。オッケー、飛ばしたんで。これはじゃあもう後ろの人に任せといて。ここら辺でステルスしといて。で、どうする？あ、やべ、あぶねえ。なんか通ってった前。またゾロちゃんいるの？来いよ、ブースト中だぜ、やい、ジャスト入った、怖いよー。流星おそばキックで飛ばしといて、オッケー、じゃあ、任したよ、君たち。でもさ、ちょっと待って、マムちゃんは別にいいんだよ、そこに行かなくて。絶対ここに行って欲しかった。絶対、だってあと30秒くらい、40秒くらいでしょ？ここに行って欲しかったな、マムちゃん。頼む。ディフェンダーモードでここに、もう死んじゃうやんね、あれ。どうする？
無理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 。3人来てる、3人来てる、こっちに。一括一括一括で、とりあえず、うわ、やばい。流星王様キック飛ばしていくけど、やばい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 。ありがとう、シャンクス。ちょっと俺、これ無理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 。ほんとに無理。セールスしといて。怖すぎて、どうしよう。もう、絶対マムちゃんいた方がよかったよ、真ん中に。やばい、ちょちょ、うわ、やばい。あ、やばい。まあ 1.5 あるからね、まあ抜けないと思うけど。なんだこの試合。はい、ありがとうございました。はい、3戦分見ていただきましてありがとうございます。ということでね、はい、おそばさんどうですかね。まあ普通に強い、強いというか、まあ厄介だよね。こんなんいたら、うん、俺結構ねおそば使うんすけど、うん、結構厄介に立ち回ってますね、いつも。回避して透けて隠れて、回避して透けてみたいな。はい、そんな感じでね、立ち回っていって、まあね、それで一応ね旗もね抜ければいいんですけど、ちょっと今回はねなかなかね相手を騙し抜いて旗を抜くっていうシーンがまあなかなかなかったんで、まあおそばのねいいところはちょっと出せなかったのかなとは思ってるんですけども、まあでもね普通にあの透明になってシールドもあってでゲッターでしょ、まあまあ普通に強いし厄介ですよね、今の環境でもね。でおそばに関しては結構持ってる方がねいらっしゃると思うので、まあ、全然使っていいと思いますよ、あの普通に強いと思うんで、こいつに関してはね。はい、ということでね、今日の動画は以上になります。チャンネル登録と高評価ぜひよろしくお願いいたします。それでは皆さん、また次の動画でお会いいたしましょう。皆さん、バイバーイ。じゃなっ。